朝の目覚ましが設定時刻より早く止まるようになったら注意してください。俺はいつも7時にアラームをかけてるんだが、ある日から毎回6時59分にピタッと止まるようになった。しかも手は触れていない。寝ぼけて無意識に止めたかと思ったが、ある朝、意識をはっきりさせてアラームを見ていたら、スヌーズが鳴る直前、目覚ましのボタンが内側から押されてへこんだんだ。一瞬だったが、確かに誰かの指が中から突き出ていた。壊れたかと思って目覚ましを開けてみたが、部品に異常はなし。それ以来、時計のそばで眠れなくなった。時間を支配されるって想像以上に怖い。同じ経験があればコメント欄へ。チャンネル登録もぜひ。